で燃料電池っていうキーワードからそのケミカルハイドライドっていうのですが、あのアタックシームそれでどうぞ。でそれはあのチェックしてみます。でそれ何かというと、まあ、要は日本で燃料電池を使うために燃料電池の原料っていうのは水素ですから、あの水素を海外から持ってくるんですね。海外でこういったこれ日風車なんですけど、海外のダダっていうのがあるところとか、ヨーロッパでこう偏西風とかこう風がよく強く吹くことで、あの電気を発電、発電をしまして、その電気を使って水を電解する。で水を電解すると何が出るかというと、わかりますか、はい、そうですね、わかりますよね。水素と酸素、ね、中学校でやりました水素と酸素 でその水素を海外から持ってくる。で水素っていうのは当然質のだと気体ですね。気体、あのそこにも赤色の水素ボンドって中にこう水素の気体で充満してあるんだけど、水素の気体でエネルギー密度が非常に低いと。で海外から持ってくるときにエネルギー密度が低いものをわざと持ってきても、あのコストかかっちゃうだけなんで、できるだけエネルギー密度を高めたいということで、水素を化学物質に固定化してあげると。で固定化したものを結果書いてあるんですけど、それが水素を固定化したのがこれですね。これ液体になってて、化学物質に固定化してるんですけど、これがでこのメチルシクロヘキサンという C7H4 で H がこういっぱい入ってるので、この物質に H を固定化してあげて、それを液体にするとハンドリングもいいですし、あのエネルギー密度も非常に高いですから、それを海外から日本に運んであげて、で日本では何をするかというと、それ当然固定化したものから取り出さないといけないんです、ね、水素を取り出さないと燃料電池とか使えないですから、水素を取り出してあげるんですけど、何にもただの熱だけかけても何にも反応起きません。ほぼ、この液体を例えば300度かけてもこのままなんですけど、こういう物質をちょっと入れてあげるだけで、ほとんどこの反応が 100% いってくれて、水素が、まあ、それを取り出すというのが、まあ、職場にあります。私たちは取ってきた微生物について設計図を調べています。車っていうのは設計図があって作られますね。生物っていうのは DNA っていうのを設計図にして作られています。ですので設計図を読む、つまり DNA の配列を読むというのは設計図を決めることなんですけど、決めた上でさらに自分たちに都合のいい設計図をプラスミドというんですけど、それを付加的に入れてやります。そうするとプラスミドがない、例えばですよ、プラスミドがないやつは光らないんですけど、入れてやると光るみたいな、そんな新しい能力を与えることができるんです。でこのプラスミドっていうのは実はもう産業でも応用されてまして、例えば薬を作ったりとか、あと酵素を作ったり、さっき言った洗剤なんかの酵素を作ったりとかっていうのもプラスミドは使われますし、最近ですと iPS 細胞の研究にもプラスミドを使うということで非常にまだ利用されています。でまとめますとですね、私たちはいい微生物を環境から見つけてきて、その設計図を読む、設計図を読んだ上でそれを我々の好きなように都合のいいように改変していくということで、微生物の力をパワーアップするということで、物質生産とか環境浄化に応用しようというコンセプトで研究しています。じゃあバイオ工学でこの光を使った技術どんなところに役立つかというと、まず一つ目は被写界計測ね、物を壊さずに、観測したいということなんだけど、こういった被写界計測で例えば例を挙げると、トマトが甘いか酸っぱいか、そうすると、まあ、切って味見をすれば分かるんだけど、それでは売らないよね。っていうことでどういうことをするかというと、例えば光を当てて跳ね返ってきた光を解析すると甘い酸っぱいのが入る。そうすると、まあ、こう切らないで甘さが分かって売り物、こういうことが分かる。だからバイオ計測の場合は生体が生きたまま観測したりということで、やっぱりこう被写界計測っていうのはすごい大事。太陽、地球はですね、太陽から唯一のエネルギーをもらってるわけですよ。でそのエネルギーっていうのはね、非常に大きいんですね。まあ、これもちょっと細かいと思います。で、地球上ではどう利用してるかっていうと、まあ利用はしてますけどね、かなりの量はそのまま放熱して逃がしてるわけですね。でこれはもったいないですよね。太陽光のエネルギーを有
効利用できるというのが21世紀以降から人間あるいは生命体が生きながら最も基本的なことです。ですから太陽光の有効利用はどうしても欠かせないんです。で、一番太陽光の有効利用としてよく知られている皆さん人工光合成反応ですけどね、光合成反応っていうのはどうなっているかというとクロロフィルというのが緑の葉っぱの中に含まれる色素の一種ですね。これが太陽光の可視光線を吸収して同時に H2O と CO2 を吸収してブドウ糖と酸素を作るというものですね。で、こういう反応を今いろんな大学で人工的にできないということを考えています。